人、物、金をテキサスへ、 CCM のルークです。大晦日と正月も会長にで泊まらせてお世話になってます。本当ありがとうございます。会長どうもありがとうございました。今日は正月早々庭のオレンジ、いや楽しかったですね。オレンジを取ってね、今日は4ガロンだから8リッター、4倍だから16リットルで。オレンジジュース作りましたね。これがまた美味しくて、楽しかったね、はい、甘いオレンジで、ね、まだね、そういうことでまた来年来てください。ありがとうございます。会長そのために来てください。ありがとうございます。何でもお手伝いします。はいはい。で今度会長3月3日に初めてテキサスね、ダラスで勉強会をするということで。そう、テキサス今ですね、会長すごく伸びてまして、ここ今サンディエゴですけども、カリフォルニアから、企業がですね、もう114社移ってるんですよ。で、2番目がテネシーなんですけどもね、25社、全然違うでしょ。3番目がアリゾナで17社、114とね、25、17だから。すごいね、はい、まあ、税金が本当に優遇されてて聞いたね。あと、いろんな制約、レギュレーションとか少ないんですよね、テキサスの方は。それはやっぱりテキサス自体が共和党の州だから、はい、ビジネスにとっては非常にその優しいっていうのかな。そうですね、それはあるよね、はい、それは実際どうかね。あとまあ物価も安いし、家の価格ってカリフォルニア州、まあ、州全体で見たらカリフォルニア州の家の 59% ぐらい安く買えるんですよ、テキサスだと家が。そう思う、いや本当そう思う、うん、本当にこの間物件見てびっくりしちゃった。こんなお金で売れるのかなって言われて、ほど安かった、うん、で値段もそうだけど、家の広さもね、カリフォルニアの、まあ、14% ぐらい広い家が買えるんですよね、平均で。だそういう、まあ、いろんなメリットがあって、で、ね、私もアメリカもうね39年目になるんですけども、まあ、会社はもっと先輩ですけども、うん、で30年ぐらい前の南カリフォルニアのような感じなんですよ。あの頃まだ家も安くて、まあ、それこそね、まあ、20万ドル台で、まあ、家買えたんですけども。買えたんだ。今もそういう家が1ミリオンを超えてますよ。そう。へぇ、すごいね、それは。ちょうどテキサス今20万ドル台、30万ドル台でまだ家が買えるんで、まあ、今買っておくと将来楽しみですよね。アメリカって不動産っていうのはね、うん、本当に下がらないんだよ。そうですね。なぜかというと、はい、建物自体の希少価値がついていくから、日本はそれがゼロになっちゃうみたいな。そうなんですよ。そういう矛盾があるな、日本って。建物自体がね、僕はまあ不動産は非常にコマーシャル、商業の不動産が多いんだけど、ほとんどが、はい。やっぱりね、建物自体がね、自体に希少価値があるから、物価がどんどん上がると、不動産も上がっていく感じね。そうですね。うん、日本はね、まあ、不動産業者とか建設業者がどんどん新しい物件を建てて、うん、新築がいいというふうに、なんか流れを作っちゃったんですよね。おかしいよね。僕のこの家もこれ110年の建物だよ。そうですよね、うん、僕の前の家も120年、はい、もうそんな家がいっぱいあるんだもん、でこの周りはもう平均全部100年前の家ばっかりだよ。そうですよね、うん、ものすごく綺麗にしてる、はい、うん、そこは違いますよね。アメリカの人ってこういう家を投資として考えて、自分が住んでても大事に使うじゃないですか。でも日本の人はね、もうただ住むだけで、まあ、どうせ買ったら価値が下がるというのは分かってるんでね。でも日本も住宅ローンとかでもうみんな本当に今苦しんでますよ。だから矛盾だらけだね、はい、本当に矛盾だらけだね、なんかどんどん住める建物も古いということで建て直せとか、そんなアホの法律みたいな、なんかあるみたいだね。そうですね、あれが国とジェネコンが一つのあれだね、チームだな、あれはな、うん、でも会長ね、テキサスというとテキサスの新しいヒューストンの総領事、うん、会長のね、昔からのお知り合いで、うん、昔の本当にね、親しい人でね、はい、もう謙虚な人でね、もう地道に一生懸命領事としてやってて、はい、今回ね、憧れのアメリカにまた戻ってこられて、ヒューストンの総領事だと、ね、村林さんって言ってね、はい、ヒロなんだけど、はい、もうとにかく会いたくてね、で3月3日ダラス僕は行くんですけど、はい、
その時、まあ、次の日があのトヨタの、トヨタの、ね、岡社長と、岡社長さんと食事をね、はい、あの今年で20年の付き合いなんで、トヨタとは、それの記念食事2人でするんですけど、その前にダラス行って、はい、で初めてのダラスで吉田純喜勉強会をね、はい、なんかルークさんが責任者として、はい、なんか30人ぐらい入ってるとかな、ね、はい、だから非常に楽しみですよ。またダラスにもこれから吉田会を、そうですね、ぜひ、はい、まああの結構カリフォルニアからテキサスに移ってるんで、もうカリフォルニアの時から吉田会長のことをね、まあ、知ってるとか出た人も何人も住んでるんでね、まあ、そういう人含めて新しくあの勉強会できたらいいなと思ってるんで、うん、うん、まあ講演という言葉じゃない、勉強会で、ね、勉強会ですね、小さいからね、食べながら、はい、寿司食べながらやるという感じですね、はい、楽しみですよ、はい、はい、よろしくお願いします、はい、あの3月3日に、ダラスでですね吉田会長の勉強会するので、あのテキサスに住んでる方、あるいは、まあ、近くに住んでる方、まあ、ぜひお越しになってください。はい、じゃあ会長、今年もよろしくお願いします。ありがとうございました、はい、じゃあ今日はハッピーニューイヤー、ハッピーニューイヤー、yes. ということで失礼します。Thank you.